よくなる TV。 直感で、あ、ちょっといいかもと思ったらそれ直し方です。あなたの疑問をさらっと解決。始まりました。よくなる TV。今週も寺川先生からしっかりと聞き出していきたいと思います。では先生、よろしくお願いいたします。整体に行って治るものは自分で治せます。通院いらない。俺が言っちゃいかんけどね。これで治らなかったら病院へですから。今日は一体どういった内容を？今日はね、はい。耳鳴りというか、耳が聞こえにくいというか、ほう。難聴ではないんだけれども、片耳が常にダース・ベイダーの呼吸音のような音がするというね。はっきり言ってどうしようもないです。直しようがない。だから私ならどうするかというね。俺もね、時々なるのよ、それ。突然鼓膜がこう詰まったような感じになってね、原因がいろいろあるから耳鼻科でもわからないと言われるんですよね。飛行機に乗った時みたいにその鼓膜が動いた状況になる時があって、でそれがそのダース・ベイダーみたいに自分の呼吸が聞こえるようになるんです。これがその人生の半分ぐらいあるんですけど、この直し方を教えていただきたいと思います。病院では見てもらってるの？病院では見てもらったことはないです。それは病院一回行って難聴かもわからんから。ね、まあ最近はね、年を取ってこうね、耳鳴りがずっとするっていう人もね多いから、耳鳴りというのはね、治し方わからないんですよ。で人によっては血管がね、内耳の中の血管が太くて血液が流れる音がそういうふうになったりとか、あと神経の働きが悪くて鼓膜の音を拾うのが悪いとか、あと鼓膜がこう硬いとか張りすぎたりとかしてなんかそういうふうになるとかね、あと内耳の方の空気がよどんでるとかね、足りないとか、あと時間が通りが悪いとか、なんかいろいろあってわからないです。こういうのでお悩みの方は結構多くて、突発性難聴ならまだね、いい時あるんでしょ。そうですね。いい時は何をしたらよかったのかを分析して、これをすると良くなるっていうのを見つけ出すんですよね。だからどうしたら自分がそういうふうにならないのかってね、でその時はね、鼻つまんで鼻から耳抜きするんですよ。それできる？それもやるんですけど、一時的なんですよ。そう一時的やね。俺はそれをなるたんびにやると一時的にずっとやってたらそのうち忘れるんですよね。また来たみたいな。でそれチュンってやって、耳抜きって言ってな、ダイビングするとき耳抜けないとダイビングの免許もらえないから、必ず耳抜きをする練習するね。でこの人は耳抜きをしたら一時的に良くなるって言ってるでしょ。ということは時間がね、やっぱりねこう詰まってるか、そこ鼻水が溜まってるか、時間が細いか、どっちかなんですよ。ただこういう時間が詰まってるというのは、よくね頭蓋骨調整なんかでこう押していったりすると時間が広がるとかねいう先生もいるけど、これも再現性がない。うちのね脇山先生もね頭蓋骨の調整の本書かれてますけど、まあないね。今から自分でねその頭蓋骨の調整の仕方を教えてますけどね、それをちょっと見てください。あと運動してるとかはどう？若干なる時あります。そういう運動してる時はいいとかね、朝はならないとかね、そうですね。お風呂に入ってる時はならないとか、なんかそういうのを発見していって、同じ状況をずっと作っていくようにやっていくといいね。それぐらいしかないじゃないかな。生態的には首がどうこうではないからね。ある人は自分でもできる。自分でこう耳たぶ引っ張ったりとか、こっちに引っ張ったらいいとかね、で耳の下のこの骨をこう押さえるといいとかね、じっと押さえてると通ってくるとか、そういうのを発見したら自分でやって、であとはもしも頭蓋骨がおかしいんであれば、いろいろあるんだけど、なんかの角度やってこれやった後いいみたいっていうのを見つけたら、それが自分の直し方でということだな。で頭蓋骨調整というのは、頭蓋骨というのはね医学的には動かないんですよ。しかし我々はカイロプラクター的には
呼吸のたんびに少し動くとね、だから頭蓋骨縫合というのはね、こう四条縫合とか、指をこう2本でね触れて、で大きく呼吸をすると少し膨らむような感覚がある。これ分かる人は少ないかもしれませんけど、我々これ分からなくちゃ仕事にならないんでね。でこういうふうな動きがない人っていうのは頭蓋骨がこう締まってしまってるので、脳の内圧がね上がったりとかして、でどっかに圧力がかかったりとかして、で不都合が起きたりする。頭痛とかね、同じように硬かったりすると、下を回してたら動きが良くなったりするわけ。するとその硬いから圧迫されていたのが解放されたら耳が通ったりするかもしれないから、できますからね、自分でね。いろいろな角度でね、危険性はないから、押して危険があるんだったらボクサーだったら殴られたら大変じゃない。そもそも競技として成立しないんでしょ、その場合だと。そんな危険性なんかねえから、あと呼吸を使ってくださいね。こう押したまんま大きく深呼吸していく。呼吸で動いていくんだね。呼吸でこう膨らんでいくんだね。呼吸を上手に使っていく。もう最初は、ね、押したままです。押したまんま大きく深呼吸していくだけでいいです。本当我々はね、呼吸に合わせてこう強弱つけてたりするけど、もうそれはプロの領域だから、そうやらないと治らないわけじゃないんでね。押したままこう呼吸深呼吸していく。上向くとか横向くとかいろいろやって、ここを押したら耳の中がなんか楽になった気がするって言ったら直し方ですよ。こう押してみるとか、左側で何でもやって、どれか直感でちょっといいかもと思ったらそれ直し方です。でしばらくやっといて効果がなくなってたらまた別の角度を探してみるとか、そうやったら治る場合は治ります。もう頭蓋骨矯正の専門家のとこ行かなくても大丈夫ね。で大した差はないから、大先生のとこ行ってもねこのぐらい自分でできると思うはずだからね。言ってしまった私が言うのが間違いないからねそうですよね、楽になれば治りますよ。自分でやればただじゃん。ただです。そう、医学的に分かんないケースが多いんでね。要はもう、耳鳴りの専門の先生のところに行かれて、で相談していただいて、で整体のね治療的にはアドバイス的にはそのぐらいしかなくて、で整体に通っても効果はなくて、自分でできますから、それで楽なところを見つけたら自分治せる可能性があるので、それをやってみてくださいとしか言いようがないです。よろしいでしょうか。ありがとうございます。これ治らなかったら病院へ。ご視聴ありがとうございました。これで治らなかったら病院へ。寺川先生のオンライン施術を受けたい方は下記よりお申し込みください。当チャンネルでご紹介可能な方は割引があります。よくなる TV